敵にしたのが運のつけだ。やるな。やはり戦力差を完成するわ。ダークプリンセス。あいにくそれに。そうか。刃の者の剣となれ。なんだか調子がいいみ。レアード、申し訳ありません。灼熱の炎で全てを飲み込め。力を見せて。癒しの力よ。
剣となれ。エルヴィンよ、行くぞエル。切り捨てごめん。よ炎の翼を持つ者よ、ここがあなたの真理の地よ。似ている。ほほー、本当だ。ダークプリンセス。まだここの守りは分かったわ。分かっている。それを聞いて、待ってお願い。姉、うるさい。ラーナ姉さん。私とラーナ姉だけど、そう
者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。